書いていきます。今日は雨の後なんでね、地面は結構かなり濡れてるんで、もうこの辺のゴソとかをしっかり取って燃えないように。僕はタバコとかも吸わないんでね、この辺はよいしょ、まあ一応水もまいておきましょう。でこれ愛用の焚き火台、バーベキューコンロです。ほらのちょっと茶色い杉の葉っぱをね、杉の葉っぱはこういう茶色がよう思えますね。もうよいしょ、ここまで行くとバッと燃えはするけど、こんぐらいがいいですね。茶色の杉の葉っぱで、適当にね草刈り機で薪を切ってきたんで、寒い今日は風が出てるから、気温はそんなに寒くないと。いいけど1個もったいない、置いとこう。全体的に薪が湿気とるんで乾かしつつ焼くみたいな。
今日のご飯はどうしよう、もう適当なもんしかないです。白ご飯取ってきたやつ、白ご飯と、大丈夫、2日前の白ご飯。これね、ホットサンドグリルをもうめっちゃ多用してます。これは最高ですよ。これにしかもいいね、ミートボールを買ってきたやつ、ミートボール買ってきたやつと、卵が持ってきた卵ちゃん。ほんでお箸はどうやら忘れましたので、ふりかけと、お箸いる。とりあえず卵を焼いていきます。自分はなんかモットーのようなものがありまして、自分のモットーは適当ということですね。適当というのを、よいしょ、山焼き、適当に作っていきます。よいしょ、火が弱い、火が弱いぞ、やばいぞ。弱いぞ。隙間が。OK。風に杉の木が揺れて擦れるんですよね。
全然や。火をもうちょっとなんとかせないか。よいしょ。あ、嘘、卵落とした。うん。やっとジュージュー言い出した。このミートボールはもう潰しちゃう。ぐじゅぐじゅぐじゅ。はあ、足っぽいものが。お箸、枝のお箸でね、はい、卵がいい感じしたら、
半分米を半分ここに入れるとズドン。あでこの卵ちゃんのせるとね、米を広げてのせて、で味がちょっと薄そうやからふりかけを振ると、してそこにミートボールを潰してぐじゅぐじゅにしたものを乗っける。乗っける。この汁も、これがね、汁が米と混ざってうまいんよ。そしたら次は残った米をのせるね。でこれをサンドしていく。サンドしてのせると。寒い寒い。寒い。ネックウォーク閉じたら帽子になる。すごいね、今こんなん200円で売ってんの。めっちゃいいやん。めっちゃいい。10言うてきたよ。シャア裏返すか。
美味しそう。よいしょ。はい、大体できました。こんな感じ。いくよ。いくよ。あ、はい。ホットサンドライス。ホットライスサンドですね。こんなん作っていつも食べてます。よいしょ。箸どこ行った？お箸どこ？これか。踏んでた。ガーン。短いな。いただきます。あかあかあか。あ、うまっ。うんま。箸が無能すぎて。うまい。ああ。見ての通り、この現場は妙に寂しい現場でね、まあ仕事もはかどるけど、暗くて日が差さなくて寒くて、今日は気温はね高いけど風が冷たい。立ち上がった霜柱が帰るまでね溶けない。うめえ、うめえな。卵とミートボールのなんとも言う米が表面焦げてうまい。おこげ。よう燃えとる。うまいな。もうまあうまい。
まい。うまいな。かっこいい。かっこいいな。ここらの枝はイノシシがいじくってるからさ、あんまり使いたくないんだよな。やっぱりお箸が欲しい。けどあんまり動きたくないというね。サンドやから出てくれたらいいんだよなあ。熱い。美味しいな。熱い。ニーチェと馬っていう映画があるけど、あ、それみたいやなと我ながら思った。ひたすら風が吹く中、じゃがいもを手づかみで食べる老人がひたすら映し
出される映画あの映画ではなぜか老人はいつもじゃがいもを残す。俺は残しませんでした。ごちそうさま。美味しかった。今3分の1ぐらいこぼした気がするけど、森の動物たちへのプレゼントっていうことで。美味しいな、美味しいな。よいしょ。いやうまいんですよ、実は。めっちゃうまい。信じてもらえないやろ。えい、湿気とんかこれ。お芋さんみたい、美味しそうや。はい。ああ、このバーベキューコンロはすごくいいんですよ。これ適当な形、適当ばっかり。家でコーヒー入れてきましたよ。ちょっとぬるいのでぬくめるか。案外これ容器入る。追い炊き方式で。熱い、持ち手が熱い。あこぼれる。いつもこうやってね、ホットコーヒーをぬくめてね、さらにぬくめるだけではなくホットプレートをこれ洗ってんですよ、コーヒー。やめて。熱い。いいね。追い炊き方式。何やねん追い炊き方式。熱い。すげえこれ広いからね、沸くの早いんよこれ。そこらのポットよりずっと便利よこれ。お湯沸かすのにもホットプレートは。オッケー。熱い。ちょっとね、YouTube ちょっと真面目な感じのキャラでやるのちょっと疲れたんで、
まあこんなもんなんですよ俺こんなやつなんですよ。こんな感じでいきます。まあ仕事は真面目にやりますけどね。おやつは安くなってたプロテインシリアルチョコレート。はあ、ビターやな。おいしい。いい日だな。風が強い。年末が近いですね。こう見えてちょっと焦ってるんですよ。はあ、日が出てきた。ちょっとだけ。じゃあ撮影はこの辺にして、またお昼からも頑張って仕事していきます。なるべく YouTube も続けれるように、あんまり編集も凝ったのはちょっと忙しいとできないので、全部自分でやってるんでなかなか進まないですが、もしよかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。じゃあね。